はい、皆さんおはようございます。時丸です。いかがお過ごしでしょうか。今日はホワイトボックスからお送りしています。で、大阪から帰ってきて、ちょっとしばらくね、東京でいろんな用事をこなしたり、撮影をしたりします。で、今日は久々に Q&A コーナーやっていきたいと思います。ミニマリスト Q&A& コメント読み上げレディオ。コメント読み上げディオ。本当はつなげたいところだけど。はい。ということで、今日はコーヒーでも飲みながら、ラジオ感覚でお楽しみください。ちょっとね、だいぶ前回の Q&A コーナーから時間が空いてしまっているんですけど、ちょっとこれまでいただいたコメントを読み上げていきたいと思います。で、今ね、飲んでるコーヒーネスカフェじゃないんですよ。さっきちょっと入れてみたんですけど、ドリップするタイプの。やっぱ美味しいですね。で、結構旅先から持って帰ったお茶とかコーヒーを飲むのが好きなんですよね。なんか結構ホテルとかね、だいたい置いてたりするじゃないですか。あとお土産売り場にちょっと売ってたりとか、そういうのをね、しかもかさばらないので、結構そういうお茶とかコーヒーを持って帰って家で飲むのが好きです。それがなんとなく旅の余韻っていうのかな。なんか自分があの場所にいたんだみたいな余韻をね、また楽しめるっていうので、僕は結構いろいろね、飲み物をよく持って帰ってきたりしますね。はい。で、今日は、先ほどね、練習をしました、ヨガの。久々に、今日フルプライマリー、フルではなかったんですけどね、ハーフで練習をして、久々にね、いい感じです。もう体調良好ですね。ただね、最近ちょっと走れてはいないんだよね。むちゃくちゃ歩いてはいるんですけど、ちょっとね、ランニングができてないので、ちょっとね、そろそろ走りたいなっていう気持ちがあります。移動中とか結構小走りでね、走ったりはしてるんだけど、そのちょっと5キロ、10キロぐらいの、割と長いランっていうのをやってないので、ちょっと体を動かしていきたいと思います。だいぶ涼しくなったでしょ。もうなんかちょっと東京寒いぐらいで、夜とかは。だからちょっと僕は服がないので、どうしようかなって感じなんですけど、もう急に寒くなったよね。なんか秋がないような感じで、夏からもう冬へみたいな感じになってきてるんで、季節の変わり目なんでね、皆様も体調崩さないように、していきましょう。はい。ということで本題に入っていきます。もうね、相当ね、いただいてるんですよ、コメントを。で、ちょっと読んでいきますね。どこまで行ったかなって感じですけど、はい、一つ目。寝具類、ベッドルームがどんな感じか今教えてほしいです。はい、寝具類ですね。これね、僕この部屋に来て、新しい寝具の紹介していると思うんですけど、その時から変わってないです。はい。今日こんな感じでちょっとテントで寝てみてますけど、家の中で。でも、なんていうかな。マットレス、普通の折りたたみのね、厚さ5センチぐらいのマットレスの上に、普通に掛け布団、シーツを引いて、掛け布団をかけて寝ています。ただそれだけですね。うん。で、それはもうずっと、ここに来てから貫いてますね。で、それ以前はね、ずっともうベッドだったんですけど、ここに来てからマットレス生活に入って、で、調子いいですね。腰とかも全く問題ないし、で、やっぱりスペースが広く使えるので、マットレス畳んで今このカメラの裏側に置いてるんですけど、で、そうなったらその部屋が広く使えるので、ここでそのヨガができたりとか、撮影ができたりとか、踊りたい時は踊ったりとかできるんで、うん。なので、寝具、ベッドルームはそんな感じです。その商品とかは過去の動画をご覧ください。はい。で、次の質問。これミニマリストルームツアー、このミッドワンっていうテントの話でいただいてるんですけど、テンチム復活お願いします。これ行動浪費さんから来てます。この方結構ね、そのテンチム復活を僕に結構押してくれてて、で、僕が、これ結構ヤッホーみんな息しかしてない時丸ですっていう、挨拶をね、一時期してた時があるんですけど、
多分その頃から見てくださっていて、で、天チム復活をね、願ってるんですよね。うん。なので多分どっかの回で僕一回復活させてると思います。本当に天チムさん復活してるんで、僕もねちょっと応援しながら、自分自身もちょっとね、たまには入れていきたいと思ってます。ありがとうございます。はい、同じ動画の質問で、ポールは何ですか？うん。このポールっていうのは、ポール・マッカートニーのことじゃないですね、多分。このテントのポールは何ですかっていうふうな質問です。で、まあ、ここにちょっと見えるかな？ちょっと見えづらいかな？ここにね、ポールが1本。これワンポールテントって言って、ポール1本だけでね、設営できるテントになってます。で、このポールはね、同じ、このハイパーライトマウンテンギアのカーボンポールです。純正の。実はこれストックとかね、こう、なんて言うんだろう。スティックか。ストック。うん、登山ストックみたいなもので、そのまま設営できるんですけど、だから結構、そういう人もいるんですけど、僕は結構三脚とかカメラとかたくさん持ってるので、山に入るときは。だから、ストックをね、持たないんですよね。うん。持てないんですよ。なので、ストックじゃなくて、この普通の純正のポールを使っています。で、軽くてね、うん、良好ですね、かなり。で、折りたたんで小さくなるんですけど、まあちょっとまたどこかでその道具紹介とかできたら、その時詳しく紹介したいと思うんですけど、まあ純正のポールを使っています。はい、これ面白いコメントです。妻に追い出されたベランダで過ごすのに最適なサイズ。いいですね。うん、まあ、ね、家でもね、結構ベランダとかもね、広い方は多分ベランダでテント張ったりできると思うんで、うん、確かにその妻に追い出された時にね、一人で外でテントで過ごすっていうのはね、いいかもしれないですね。はい、同じく、ミッドワンのコメントで、英語でいただいてるんですけど、Here in America, we accept the poor to live in tent all year round because property value keeps increasing, pleasing all the homeowners. They have no garage, so their staff clutter their campsite. うん、アメリカでは、今、家賃の上昇がね、かなり続いていて、その賃料が上がってるので、結構その貧困層っていうのかな、の人たちはこう結構テントで暮らす人たちが増えてると。で、やっぱそのガレージとかもないから、そのテントがね、テントの周りとかテント内とかテントサイトがむちゃくちゃ散らかっていますっていう、うん、コメントいただいてます。多分、もしかしたらアメリカの方かもしれないですね、これね。まあそうですよね。やっぱりそのテントっていうのは、うん、そういう側面もありますよね。やっぱりこう、まあ緊急用のシェルターでもあるので、本当に家がないとかいう人は、やっぱりそのテント生活を強いられてる人もいると思います。うん、だから、結構考えさせられますよね。結構その僕たちっていうか僕みたいに、その自然に入る楽しみとしてテントを使って、ね、こう外での生活、不便な生活をこう楽しむような人もいれば、逆に別にそういう生活したくないのに、そういう風な生活をしている方もね、やっぱたくさん世界中でいるっていうことですよね。うん。そこが、やっぱりこう、繋がってくる部分でもあるし、結構僕はいろいろね、そのギアの選び方とか、意外とホームレスの方々から、まあ、結構学んだりもしてるんですよ。うん。そういう本があったりとか、あと実際僕がまあ住んでるエリアとか地域、まあ東京もそうですよね。東京も結構ストリートでね、暮らしてる方多いんで、で、やっぱりその道具の選び方とか道具の使い方っていうのが、やっぱ外で生活しているとって強いんですよ。すごく見てると。で、そのミニマリズムでよくあるような一つのものを、多用途に使うとか、あるいはこう、なんか違う用途の道具をちょっとね、応用していくっていうか、うん、応用力みたいなもの。これこんなことに使っちゃうんだみたいなことをやってるんで、でもそういうのは結構その、やっぱ生きる力っていうのかな、生きるヒントになるなと思っています、いつも。はい、続いて、はい、前回のミニマリスト Q&A でいただいている質問です。他のビッドもときまるチャンネルは音がいいですが iPhone マイクですか？はい。マイクはですね、今、iPhone、まあ iPhone で撮るときは iPhone のマイクを使ったり、こうカメラで撮るときはカメラの内蔵マイクを使ったりしています。はい。で、あとオンマイクっていうのかなクリップオンマイクっていうか、カメラの上につけるね、マイクも使っています。
なんで結構その自然の中で撮ったりするときは、結構自然の音を拾いやすいようなマイクを使ったりっていうのもあったりね。まあそういう条件とか撮る内容とかに合わせて、まあいくつか使い分けてますね。うん、でも基本的に iPhone のマイクがやっぱり最近15になってからものすごく良好で、うん、なんかすごくね、良くなってるんですよ。まあそのノイズキャンセリングの能力とかもアップしてるし、うん、単純に、なんていうかな、中のその、アンプっていうかな、その音声処理が多分いいんでしょうね。だから僕も結構音質はこの iPhone で撮ることによって、ちょっと最近上がったなと思いますね。うん。はい。はい。で、ちょっとこれ昔の動画なんですけど、カメラ、さよならコダック FZ45 のコメントで、What is straight out of camera or edited? My FZ45 arrived today from Amazon. ということでいただいてますけど、うん、だからカメラの編集、写真の編集はストレートですか、それとも現像してますか？まあこれもケースバイケースですね。うん。やっぱり、まあ僕はその結構ストレートで出すことも多いんですけど、まあ出す媒体とか出すプラットフォームとかによってその写真のちょっと編集をしたりとか、うん。まあその自分が表現したいものに対して、自分の写真を当てていく、エディットして当てていくってことをやってます。うん。なんかでもカメラの、うん、特性をそのまま出したいとき、だからこの動画のね、コダックの FZ45 なんかは、もうそのなんかコンデジのローファイな良さっていうのがあるので、それを出したいがためにそのままストレート現像するみたいな、まあ、いわゆる取って出しの JPEG っていう感じなんですけど、うん、そういう感じでやったりはしますね。うん。がちょっとまあケースバイケースです。はい、続いて、ハイキングの動画、ソロハイキング行きつき島でいただいている質問です。コメント失礼します。ハイパーライトのデイブレイク手放してなかったんですね。今後は二刀流で容量や用途によって使い分ける予定ですか？ありがとうございます。そうですね。これはもうまさにおっしゃる通りで、手放してないですね。で、まあ二刀流というか容量によって、あるいは用途によって、行く場所によって、使い分けたいと思っています。で、もちろんね、一つにすることもできるとは思うんですよ。ただ、やっぱり両方に良さがあって、で、これもまあちょっとギア紹介今後できたらしていきたいと思うんですけど、ちょっとなかなか時間が取れなくて、コントゥアっていう新しいバッグを買ってるんですけど、それが35リットルで、やっぱり容量がデイブレイクとは全然違うんですよね。デイブレイクって17リットルで外付けがプラス6リットルなんで23ぐらいなんですけど、コントゥアはやっぱり35あると、こういうテント系の、うん、だから一泊以上の山旅が可能になるんですよね。うん、だからやっぱそこの境界線はどうしても大きくて、もちろんデイブレイクに、これらのテントを詰めることもできるんですけど、そうなるとやっぱその食料に制限が出てきたりとか、あとその時期ですよね。完全な真夏の、そんなに高くない山とかであれば、そのファストで、もういけそうな感じはするんですけど、まあ実際結構行ってる人多くて、これでデイブレイクでテンパクっていうのは結構みんなやってるんですけど、でもね、やっぱり自分はそのやっぱ撮影機材とかがね、ちょっとあるんで、うん、どうしてもやっぱ35リットルが1泊以上になると必要かなっていうふうに思っています。うん。だからちょっとそういう感じですね。うん。なんでまあちょっと今後まだずっとしばらくテストしながら、どっちか一つにできるんだったら一つにするかもしれないし、まあずっと二刀流で行く可能性もあります。はい。まだちょっともうちょっと使ってみてからって感じですね。はい。ヨガの動画で、アシュタンガヨガを1年続けて現れた変化でいただいているコメントです。私もアシュタンガヨガをやってまして、登山もやってます。山で転泊してハーフプライマリーやるとめちゃくちゃ気持ちいいです。瞑想も山のエネルギーって全然違いますよね。うん。これはもうめちゃくちゃわかりますね。うん。やっぱり山のエネルギーっていうのはね、違いますね。自然の中でやる瞑想とかヨガっていうのはむちゃくちゃ気持ちがいいですね。ただね、まあ、僕も何回か山で試みたことはあるんですけど、やっぱり、ヨガマットがないっていうのがまず一つと、あと必ずしもその場所が取れないっていうのかな。なんか地形が、完全にフラットな場所っていうのはそんなにないじゃないですか、高いとこに。で、
テント場でやるのもね、結構いろんな、やっぱ他の人も結構いるので、邪魔になったりとかするんで、なかなかその、アシュタンガの練習というかフルプライマリをやるのは結構難しいなと思ってますね。フルとかハーフのプライマリシリーズを通しでやるのは難しいかなと思ってますね。だから僕はそのテントの中でできるような、簡単な、そのアシュタンガヨガをちょっと分解したようなストレッチみたいな練習をやってますね。でもそれでももう十分ですね。十分気持ちいいです。もう、よくヨガの人が言うのがプラーナが違うっていうか、その山だとその山のエネルギーの、だからプラーナが美味しいっていう。プラーナってそのいわゆる宇宙のエネルギーなんですけど、宇宙に点在するっていうか存在してるエネルギーのことなんですけど、それがその山だとまた全然違う感じで入ってくるから、その瞑想の聞き方とか、体の感じ方が全然違うっていうのがね、あるみたいですね、実際に。はい。なぜバックパッキングかっていう質問で、コメントですね、これね。スーツケースよりバックパックだろうと思ってました。今月久々にスーツケース旅行をしました。プラススーツケース旅行って書いてるから多分バックパックとスーツケースってことなのかな。様々な場所で結構な距離を移動しました。そこで気づいたんです。持たずに転がすって体が疲れない。なんなら手を離せばすぐ手ぶらです。これはミニマルだなと思ったわけですよ。はい、TY さんね。これね、僕もね、わかりますよ。ものすごく気持ちは。で、なぜなら、その撮影機材とかっていうのは、やっぱりそのバックパックに収まらないから、どうしても、ゴロゴロ系のね、ケース、フライトケースみたいなものに入れて、よく移動してました。で、それ都内とかでもそうなんですけど、やっぱね、楽なんですよね。転がせるっていうのは。それはその、自分に、その荷物の重さが乗っかっていないっていうのが一つですよね。だからローラーがついて、転がすってことは結構な重さの荷物、結構な量の荷物でも、ローラーがついてれば、もうどこでも行けちゃう感じはあるんですよね。だから、確かにね、スーツケース一つっていうのもミニマルなスタイルだと思いますね。で、ほら、よく、スーツケース一つで暮らすみたいなのあったじゃないですか。で、僕もずっとスーツケースは使ってたので、やっぱりそのスーツケースだけで旅をするっていうのは、結構ね、楽しいことではあるんですよね。だからホテルとか、そういう場所に預けてしまえば、もう手ぶらが完成するわけで、ね、なんかそれが、その身軽さはありますよね。うん。ただやっぱり僕的にはそのやっぱ自分の足で歩いていくっていうことと、そのスーツケースに全て詰めてしまったら、その手ぶらっていうものは結構0か1かになってしまいがちなんですよね。僕も最近気づいたんですけど、やっぱりそのポケットとかに、手ぶらってなるとどうしてもポケットとかに自分の荷物を収納することになるんですけど、夏場とかね、T シャツとかすごいこう、軽いものだと、なんていうかな、ポケットがそんなになかったりとか、あるいは、なんか充電器とかね、例えば、そういうものをこう入れると、重さで歩きづらかったりするじゃないですか。だから全部自分のバックパックにそれを詰めて、で、ポケットには何も入れないっていうね、スタイルをやってみたら、最近そういう感じなんですけど、むちゃくちゃ快適なんですよね。もうスマホさえも入れないみたいな感じ。ポケットに何も入れないっていうね。うん。でもそれはスーツケースに全て物を入れてるっていうのと変わんないんですけど、スーツケースはやっぱり、フライトでなかなか、もちろん持ち込みサイズの35リットル以内であれば、機内の中に、キャビンに入れれますけど、それ以上大きくなるとね、やっぱこう預けなきゃいけないっていうね、預け荷物の可能性が出てきたりとか、するんでね、そういうのがちょっとあるかなと思うんですけど、でも確かにそのミニマルさ、スーツケースならではのミニマルさはあるなと思います。はい。金沢の動画ですね。初めてコメントさせていただきます。金沢市民です。数ある観光地の中、宇達山に注目いただいて大変嬉しく思います。春は桜。夏にかけてアジサイやツツジ。菖蒲。そしてこれからの季節は紅葉が見頃です。季節によって景色が変わりますので、またぜひウォーキングしていただきたいです。ありがとうございます。いや、嬉しいですね。市民の方からね、こうやってコメントいただけるのはすごい嬉しいです。ものすごく、なんかね、丘みたいな、公園みたいなとこだったんですけど、なんかね、確かに、花とか、結構そういうものが、結構整備されたね、こう、公園みたいなエリアがあったりとか、やっぱその展望台あったりとか、
やっぱりその金沢っていうその歴史にこう沿うような感じで、なんかそこをこう展望できるなんかそのもう一つの自然、もう一つの観光みたいな感じで、なんかこう来た人を楽しませるようななんか道でしたね。まあもちろん地元の人も楽しいんだろうけど、やっぱこう観光でフラッと行って街だけじゃなくて自然に入りたいなっていう人を楽しませてくれるような、なんかそういうこう、いろんなこう植物とかもそうだし、あと道のね、感じとかも、こう階段があったりすれば、まあ普通の山道みたいなところもあったりして、なんか結構変化に富んでね、面白かったですね。やっぱ季節によっても、こういろんな、花が見れるってことなんで、もしね、また行く機会があれば歩きたいと思います。学生の方かな。大学卒業できたので、盛大にお祝い動画をお願いします。卒業おめでとうございます。ちょっとお祝い動画は撮れないかもしれないですね。はい。まあでもちょっともしかしたら突発的に撮るかもしれないですけど、まあとにかく卒業できてよかったですね。これから、大学卒業して何をするのかはちょっとわからないですけど、素晴らしい人生になることを願っています。これもまあ、歌津山の話で、時丸師匠が履いているこちらのパンツの詳細を教えていただくことは可能でしょうか？パンツはね、いつも紹介している大和道の5ポケットパンツです。はい。過去の持ち物動画かな、なんか服の動画みたいなものを出してるので、そちらでぜひチェックしてみてください。ありがとうございます。はい、ミニマリストの旅の持ち物でいただいています。髪型がとても素敵です。またお食事なども教えてください。ありがとうございます。そうですね、食事は、なんだろうな、最近何食べてるかな。でもやっぱりその旅とか移動が続くと、結構その出先の食事みたいな感じになってくるんで、やっぱね、体調がなんかこう、なんだろうな。悪くはないんだけど、なんかちょっといつもと違うなっていう感じは出てきますよね。だからやっぱり自分のそのスタンダードを持っておくってのが大事だと思っていて、で、それはもう僕の中では玄米と味噌汁と納豆ですね。これしか食べてない。ほとんど。東京にいるときは。もちろん外食するときもあるんだけど、やっぱり外食せずに自分の食事をこう淡々と続けているときが一番調子いいですね。で、そうやってると、なんかヨガも良くなるし、なんかいろんなこうアイデアとかも思いつきやすくなるし、で、睡眠の質も上がって、なんかその幸福度っていうのかな、なんかこう、ハッピー感がこう、内臓から出てくる感じがあるんですよね。あとあれだ、最近キャベツ食べてますね。キャベツばっか食べてる。これなぜかわかんないんですけど、夏の終わり頃から結構キャベツにはまり出して、で、普通に、半分ぐらい、まあ、一個だと大きいんで、半分ぐらいに切られてるやつを買ってきて、で、それをマヨネーズにつけて食べてます。むしゃむしゃ、むしゃむしゃキャベツ食ってる。美味しいんですよ、キャベツ。で、キャベツを食べてから、えまあ、その間にこうなんか味噌汁とかを作って、で、もう米は炊けてるんで勝手に。僕の無印良品の優秀な炊飯器があるんで。なんかキャベツが最近増えたぐらいかな。だからそれに味噌汁とあと玄米と、あとキムチも食べるし、と納豆か。で、たまにお刺身とか魚買ってきたりとか、肉もまあたまに食べるんですけど、でも結構減ってますね。なんか、自分ではほとんど、家では肉はほとんど食べなくなってるかな。そんな感じ。あとはもう野菜とフルーツと、で、チョコレートとナッツはもうなんかいつも食べてる感じ。でもたまに、中華とか、なんか焼肉とか寿司とか、この間も寿司行ったかな。一昨日寿司行きましたね。うん。あの、寿司って言っても、なんか寿司は食わないんですよ、そこで。お刺身と、ちょっとお酒飲むぐらいなんですよ。うん。そんな感じです。はい、ホテルルームツアーの動画で、黒4点締めの、かっこ悪い。このようなホテル泊まりの時、時丸様はどこでヨガをされるのですか？そう、ホテルの時は、ヨガができるようなスペースがある時は、ホテルの部屋の中でやりますね。
なんか、意外とその、この間も多分、大阪の時多分やってると思うんですけど、意外と、ちょっとそのテーブルとかを片付けたら、やれるスペースはあるんですよね。で、ホテルはね、意外とその、床がクッショニングっていうのかな、柔らかいところ多いじゃないですか。だからその上に大きなバスタオルを敷くんです。ホテルについてるバスタオルを引いて、もうそれでできちゃいます。だからね、ヨガマットはね、持ち運ぶ必要はないですね。うん。なんか最初一時期そのトラベルヨガマットみたいなものを欲しいなとか、買いたいなって思ってたんですけど、僕の先生が、師匠もひたすら旅してるんで、もういろんなそのハワイとかね、そういうとこでホテルでやっぱり、バスタオルの上でね、結構やってるんですよね。それを見てから、あ、これでいいんだと思って。だから、普通にフロアでやってます。ただもう本当に狭い部屋とかね、ビジネスホテルとか難しいですよね、なかなかね。やっぱそのチャトゥランガダンダーサナできるスペースがないと、ね、太陽礼拝のチャトゥランガダンダーサナ、自分の全身分っていうかな、2メートル分ぐらいのスペースがないと、やっぱり難しいんで。あとは和室。なんか和室とかだったらね、温泉宿とかだったら全然畳だからできちゃいますよね。でも僕一回畳でやったことがあって、ゲストハウスみたいなとこで、そしたら、足のね、指先の方をね、ちょっとね、痛めましたね。畳って結構ほら、ツルツルしてるじゃないですか。だから、足をね、結構こう、床で使うようなポーズをやると、その畳と指が、皮膚が擦れて、怪我します、結構。で、ちょっと皮むけたりして、なんか、しばらく1週間ぐらいヨガできなくなったみたいなこともあるんで、畳はね、ちょっと気をつけた方がいいです。だからホテルの、柔らかい絨毯というかクッショニングの方が、ヨガは意外とやりやすいですね。はい、これも、ホテルルームツアーでいただいたコメントで、すごく考えられたお部屋ですね。化粧する人は洗面台の明かりが暗すぎて本当に困ります。良いホテルにあるおしゃれ金属製ケトルは、火傷することがあるのでご注意ください。アパホテルに泊まるとすぐさまテレビを消して顔が印刷された本を裏返します。はい、ありがとうございます。いや、ほんとそうですよね。金属製のケトルって熱いんですよ。いや、僕もこの間、何回かね、泊まってるとこに、あったもの。多分このルームツアーで紹介してるのもそうだったね。金属ケトルでしたね。そう、あれね、だからその、よくあるティファールとかの白いものだと外全然熱くならないんだけど、金属ケトルはね、外ものすごく熱くなるんですよ。だからあれは結構危ないかもしれない。使ったことがない人は。結構普通に熱くなるんで、注意が必要ですね。ありがとうございますね。注意のコメント。で、アパホテルに泊まるとテレビを消して、印刷された本を裏返すっていう。いいね。なんか、そういうなんかホテルルーティーンもいいっすよね。でもね、確かにそのテレビはね、やっぱね、邪魔なんですよね。で、よくさ、入って、そのルームキーを入れると勝手に電源がつくから、もう自動でテレビがつくじゃないですか、ほとんど。あれが僕嫌で。で、なんかテレビがついて、そのテレビになんかそのホテルの紹介みたいな、なんかビデオがね、ずっとこう流れてくるのが、あれいるかなって思うんですけど、でもね、なんか、あれはちょっとね、マキシマムですよね。ミニマルじゃないですよね。なんか、こう、なんか演出というのかな。ホテルいらっしゃいませみたいな演出のつもりなんだろうけど、全然そういうものはいらなくて、テレビがついて、なんか、すごいなんか音が勝手に出てね、映像が流れてくるのが許せないんですよね。テレビは僕も消しますね。だからね、もうすぐ、もう着いた瞬間にテレビ消すっていうのは。なんなら、よく勝手につくようなテレビも後ろコンセントから抜いちゃいますね。うん。もう一切そのテレビから音が出ないようにしますね。はい、続いて。これ直近というか最近の、あれですね、覆面ミニマリストですよね。覆面ミニマリストの挑戦でいただいてるのが、これ結構皆さんいろいろ突っ込んでくださってありがとうございます。振り切ってて好きですとか。47都道府県チャレンジして、どこかでジャパニーズドリーム達成してほしいです。いや、回れたら回りたいですけどね、47都道府県。僕のエネルギーが持つかっていうのが問題だけど。で、これも
ツボというかもう、真意をついてる。すべてが前振り。うん。これはもう真意をついてますね。すべてが前振りだと。同じ動画で、私ならナッツ代でモノレールに乗ります。ま、まさにですよね。うん。まさに。ナッツ買うんだったら、モノレール乗れよっていうね。うん。これも自分でもね、うん、思いますよ、本当に。はい。今日はちょっとそんな感じかな。はい。いつも皆さんご視聴いただきありがとうございます。そしてコメントとか質問、いつもいただきありがとうございます。毎週土曜日にニュースレター配信しています。まあ、最近読んだ本とか、そういうものから自分の考察とか考えていることを文章にして発信しています。それから、最近ね、最近というか、まあ、ちょっと不定期っぽくはなっているんですけど、一応月水金に、ポッドキャスト。これも、時丸田中のモーニングレディオ。TTMR。これ視聴者の方がつけてくれたんですけど、TTMR 放送しています。そちらもぜひチェックしてみてください。最近はね、結構移動する感じが続いてるんですけど、まあちょっとしばらくは東京にいて、またちょっとね、まあ狙ってるところはあるんですけどね、結構いろいろ山とかもまだ入りたいし、ただね、やっぱどうしても天気と自分のスケジュールとタイミング合わせるのがなかなか難しかったりとか、するんですけど、なんかね、ちょっと面白い動画とか、またね、引き続き撮っていけたらと思っています。最後までご視聴いただきありがとうございます。それでは、皆様も良い一日をお過ごしください。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。